海楽公園の一園内にある、デゴ市チ海楽公園は、三重県津市内、近鉄、JR、伊勢鉄道津駅近くにある公園、津海楽公園とも称する。津藩内十一代の藩主、東道高行が1859年に作った、別荘、御三荘を起源とし、自然そのままの起伏に、池や橋、岩を排して海遊路が付けられている。四季折々の彩りが、 美しく、ことに古くから、三葉筒子の名所として知られる。公園内設置の案内版によると、もともとは、津藩の高刈り場の休憩用の御殿が建てられていた場所で、女王年間に藩士の老苦をねぎらうために分与されたという。その後、十一代藩主、東道高行が、家臣からこの土地を買収して御山荘を建てた、この園内に、快楽園のが掲げられたことから、 後の時代に公園名として採用された。廃藩置県以後に国有化され、荒廃したものの、1877年に三重県公園として整備し直され、津市民をはじめ、広く三重県民の憩いの公園となった。1963年8月5日には津市指定史跡名称になった。公園として遊具が設置されているほか、城野塔や石踏み、 古墳などの歴史的な記念物も,も多数見られる。また、デゴイツの名で親しまれている国鉄 D51 形状機器機関車が生態保存されている。公園の北東端には三重県立博物館があったが、三重県総合文化センター隣接地に三重県総合博物館として移転開館した。また、かつては園内に三重県立図書館もあったが、 同じく県総合文化センター内に移転している。公園の道路を挟んだ東側には三重県語国神社がある。ありがとうございます。